港、どうしてここに？私の還暦祝いに姿を現したのは、20年前に私と娘のゆいを捨てて駆け落ちした元夫の港だった。ゆいに呼ばれたんだよ。どうしても俺に来てほしいってな。どうしてゆいが私に名刺を見せて答える。この前実家に行った時にこれを見つけたの。それは私が棚にしまっていた港の名刺だった。この番号に電話してお父さんに今日の会のことを伝えて来てもらったの。驚く私に港がニヤニヤしながら告げる。なんだよ、聞いていなかったのか？俺はサプライズゲストってわけか。それにしても還暦祝いにわざわざ呼ぶなんて、まさかお前、今でも俺のこと好きなのか？は？そんなわけないでしょ？私は裏切られた気持ちでキッチンにいるゆいのところに行き、ゆいを問い詰める。ゆい、どうしてあんな男呼んだのよ。まあ、見てて。ゆいはにっこりと笑って私に答え、リビングに戻っていった。私はマキ、夫の港、娘のゆいと3人で暮らしている。港と付き合い出したのは彼からの猛アプローチがきっかけで、港の勢いに押されて結婚を決意した。その翌年に娘のゆいを妊娠した私は仕事を辞めて家庭に入った。しかし、ゆいが生まれると、港は途端に私に冷たくなる。お前さ、もうちょっと綺麗な格好とかできないのかよ。港は育児に追われる私に手を貸そうともせずに言い放つ。ゆいのお世話をするなら動きやすい格好の方がいいのよ。だからって気を抜きすぎじゃないか？テレビに出てる女優さんは産後でもちゃんと綺麗にしてるのに、お前はいつもすっぴんで髪もボサボサで女として見れないんだよ。それならあなたももうちょっとゆいのことを見てくれたら。ああ、そうやって小言を言うところもうざすぎ。港はそう言い私に背を向ける。どこに行くの？家にいても気分悪いから外行ってくる。港はそう言いどこかに出かけていく。帰ってきたのは私とゆいが寝た後だった。それからも港は休みの日になるとふらっとどこかへ出かけて行ってしまうようになる。私は港に頼るのを諦め、家事と育児を一人でこなしていく。そんな状態でもゆいは成長するにつれ、私の家事を手伝ってくれるようになり、私も港が家にいないことが気にならなくなっていった。しかし、ゆいが小学校を卒業する年になったある日のこと、たまたまリビングのテーブルに置いてあった港のスマホの通知メッセージを見て、私は固まってしまう。昨日も最高の夜だったね。来週もデート楽しみにしてる。流れてきたのは港への熱烈なメッセージだった。スマホを握る私の手は怒りで震えた。港、あなた今まで家族を置いて浮気相手と遊び歩いてたの？私の剣幕に一瞬たじろいた港だったが、すぐに我に返り、私を責め出す。休みの日に俺が何をしようと俺の自由だ。金はちゃんと入れてやってるんだから、文句はないだろ。お金を入れればいいってものじゃないでしょ。あなたは私たち家族のことを何だと思ってるの？すると港は面倒くさそうにため息をつく。はぁ、わかった、もういい。この家に俺の居場所はないと思ってたんだ。港はそう言いながら荷物をまとめ出す。しばらく帰らないから。そう言って家を出た港。ほとぼりが冷めれば帰ってくるだろうと思っていたが、それから何日経っても港は家に戻らなかった。そんな矢先、近所の人が港が若い女の子と二人でいるところを見たとこそこそと喋っているのを聞いてしまう。痺れを切らした私は港に直接連絡した。港、今どこにいるの？家出なんて子供っぽいことはいい加減やめて、帰ってちゃんと話し合いましょう。すると港はしれっと答える。もうそっちに帰る気はない。俺はもう彼女と新しい生活を始めてるんだ。新しい生活？私たち家族を置いてそんな勝手なことしていいと思ってるの？お前たちはもう家族じゃない。すでに離婚届にはサインしてある。すぐに送るから、
お前も名前を書いたら提出しておいてくれ。離婚届？不満か？ああ、金か。金ならお前の口座に振り込んでおいてやる。だからもう俺には付きまとわないでくれ。港はそう言って電話を切る。すぐにかけ直したが、着信拒否されたのか、もう電話は繋がらなかった。それからほどなく、港からサイン済みの離婚届が送られてきた。私の名義の口座にも10万円が振り込まれている。港はたったの10万円で私たちを捨てる気だった。私はどうにかもう一度港とちゃんと話をするため、恥を忍んで港の職場に電話をした。しかし、職場の人は驚いた様子で私に告げる。旦那さんはすでにうちを退職しておりますが、港に連絡を取る術がなくなった私は覚悟を決める。離婚届にサインして役所に提出し、私はかつての職場に連絡をし、復職を申し出る。ブランクはかなりあったが、出戻った私を職場は温かく迎え入れてくれた。月日は経ち、なんとかユイを大学まで行かせることができたが、就活を始めたユイはなかなか内定がもらえず、次第に元気をなくしていった。私もユイの様子が気になり、仕事でミスを繰り返すことが増えていってしまう。いち早くミスに気づき、フォローしてくれたのは部下のひなたくんだった。マキさんがこんなミスをするなんて珍しいですね。ちょっと心配事があってね。私がユイのことを打ち明けると、ひなたくんは自分で良ければ相談に乗ると言ってくれる。ユイにひなたくんを紹介すると、ひなたくんは熱心にユイのエントリーシートを読み込んでアドバイスし、面接練習にも付き合ってくれた。そのおかげか、その後すぐにユイは無事内定を手にするのだった。大学を卒業し、働き出したユイはある日、私に打ち明けてきた。お母さん、実は私、ひなたと付き合ってるの。ひなたくんと？もう少し仕事が落ち着いたら、彼と結婚したいと思ってる。驚いた私だったが、ひなたくんならば安心してユイを任せられる。そう思うことで、二人の結婚を私は手放して喜ぶのだった。こうして二人は結婚式を迎える。ひなたくんの両親もユイを可愛がってくれているようでほっとしたが、ある親戚が私とユイのことをひそひそと話しているのを耳にしてしまう。ひなたの相手のユイって子は片親なんだってな。いくら離婚したからって実の父親だったら娘の結婚式くらい出席するもんじゃないか？その人はユイにも直接、どうして父親が来ないのかとしつこく聞いていたらしい。幸いなことに、ひなたくんの両親はユイが片親であることを気にしていないようだったが、せっかくの晴れ舞台なのに、港のせいでユイに嫌な思いをさせてしまったことに、私は申し訳ない気持ちでいっぱいになるのだった。そんな私を安心させるかのように、ユイはちょくちょく実家に帰ってきては元気な姿を見せてくれた。おかげで私はさほど寂しさを感じないまま、一人の生活を過ごすことができていった。ユイとの結婚後、別の部署に移動したひなたくんは、数年後には出世頭の一人として、職場では一目置かれる立場になっていく。そんなある日、ひなたくんが神妙な顔で私を訪ねてきた。どうしたの？何かあった？私が聞くと、ひなたくんは少し迷いながら、私に名刺を見せてくる。今朝、僕のところに営業に来た男性がいたんですが、これってお母さんの元旦那さんですよね。名刺に書かれた名前は港のものだった。どうやら港は会社を退職した後、フリーでコンサルを始めていたようだ。私が働いていることを知らずに、うちの会社に自分を売り込みに来たらしい。いくら連絡先が分かったとはいえ、今更港に連絡する気はない。私は職場から帰ると、ひなたくんから受け取った名刺をそっとリビングの棚にしまうのだった。その数日後、いつものようにゆいが実家に顔を見せに来てくれる。私がお茶を出す準備をしていると、リビングにいたゆいが神妙な面持ちで立っている。どうしたの？なんでもない。私が尋ねると、ゆいは少し慌てたように何かを隠す。そして、
その日はいつもよりも早く帰っていった。何かあったのかと心配になった私は、数日後、ゆいに電話をする。すると、ゆいは明るい声で私に還暦祝いのお祝いの提案をしてきてくれた。お母さん、来月誕生日でしょ？うちで還暦のお祝いするから来てね。実家に来た時にリビングにあるカレンダーに書かれた私の誕生日の印を見て、ゆいは私が還暦を迎えることを思い出したのかもしれない。きっと早く帰ったのもこの計画のためだったのかと勝手に納得した私は、誕生日を楽しみに日々を過ごしていった。そして迎えた誕生日当日、ゆいの家に行くと還暦祝いの準備が整った自宅で、ゆいとひなたくんが私を出迎えてくれる。お母さん、お誕生日おめでとう。お母さん、おめでとうございます。二人に祝福され、部屋に入り、席に着くと玄関のチャイムが鳴る。他にも誰か呼んでいるの？私の質問には答えずにゆいが玄関へ出迎える。入ってきたのは、みなとだった。みなと、どうしてここに？ゆいに呼ばれたんだよ。どうしても俺に来てほしいってな。どうしてゆいが私に名刺を見せて答える。この前実家に行った時にこれを見つけたの。それは私が棚にしまっていたみなとの名刺だった。この番号に電話して、お父さんに今日の会のことを伝えて来てもらったのよ。驚く私に、みなとがニヤニヤしながら告げる。なんだよ、聞いてなかったのか？俺はサプライズゲストってわけか。それにしても還暦祝いにわざわざ呼ぶなんて、まさかお前、今でも俺のこと好きなのか？は？そんなわけないでしょ。私は裏切られた気持ちでキッチンにいるゆいのところに行き、ゆいを問い詰める。ゆい、どうしてあんな男呼んだのよ。まあ、見てて。ゆいはにっこりと笑って私に答え、リビングに戻っていった。リビングでは、ひなたくんがみなとと談笑している。みなとさんはフリーのコンサルをされていると聞きました。ああ、コンサルは俺の天職だったみたいで、仕事もすこぶる順調なんだよ。みなとは上機嫌でひなたくんに喋っている。私は思わず声を上げる。コンサルなんて信用が第一でしょ？浮気相手と駆け落ちした人がよく取引先に信用してもらえたものね。するとみなとは高笑いする。お前もバカだな。そんなことバカ正直に話すわけないだろ。そんな嘘なんかすぐにボロが出るに決まっているじゃない。そこが俺の賢いところなんだよ。取引相手には俺がバツイチだってことだけは正直に話してるんだ。それが好印象になるようにな。どうして離婚歴があることが好印象になるのよ。元妻は俺のことを金を運んでくる人間としか思っていない鬼嫁だったと周りには伝えてあるんだ。仕事を辞めた理由も鬼嫁と完全に縁を切るためだってことにしてるしな。は？どうしてそんなこと？そうすれば、周りは俺のことを養育費を取られて追い出された夫って同情してくれるからな。おかげでこっちの要求も聞き入れてもらいやすくなってさ、こうして独立もできたってわけ。養育費？たかが10万振り込んだくらいで養育費を取られたなんてよく言えたものね。金額なんて誰も気にしちゃいないんだよ。払ったって事実さえ作ればこっちのものだしな。なんてこと。みなとはさらに得意そうに続ける。そんな悲劇の主人公の俺を支えてくれた彼女の株も上がって、再婚もスムーズにできたってわけよ。完全に俺の作戦勝ちだな。自分の身勝手な行動を隠すために、私を一方的に悪者にしていたみなとに、私は今更ながらに怒りがこみ上げてくる。そうやって、あることないことでっち上げて得た信頼なんて間違ってる。私の怒りの声も、みなとには全く響かない。コンサルなんていかに相手をその気にさせてお金を出させるかが大事なんだよ。騙されてお金を払う方がバカなんだ。そこまで聞いて、ゆいが大きくため息をついてつぶやく。思った通りのクズだったわね。その言葉に、みなとがピクリと反応する。今なんて言った？クズをクズって言って何が悪いの？
自分を見下したようなゆいの態度に、港は声を荒げる。親に向かってその口の聞き方は何だ？仕事で大した経験もしていないお前に何がわかる？社会で成功するのは俺みたいに世渡り上手な人間なんだよ。ゆいは静かに告げる。経験不足の私にはわからないというなら、私よりもずっと社会経験の豊富な人の意見を聞くことにするわ。ゆいはテーブルに置いていたスマホの画面を港に見せる。オンライン通話の画面には、スーツを着た見るからに偉そうな男性が映されている。どうして杉本社長が？画面に映っている男性の顔を見て、港が悲鳴を上げる。それは、港が契約を進めていた私の会社の社長だった。驚く港に向かって、ひなたくんが声を開く。僕が呼んだんですよ。ひなたくんは冷静に説明する。お母さんは結婚前に杉本社長と一緒にお仕事をしていたんです。お母さんの還暦祝いのことを伝えたら、ぜひ参加したいと言ってくださいましてね。多忙な方なので、リモートでの参加を提案したんです。画面の向こうの杉本社長が重々しく口を開く。これまでの会話はすべて聞かせてもらったよ。まさかこの私が騙されていたとはね。港は慌てて弁解する。待ってください。あれは言葉のあやで。もう君の口のうまさには騙されないよ。今後君との契約は一切結ぶ気はない。うちの会社には二度と来ないでくれ。そんな。青ざめる港に社長は追い打ちをかける。ああ、そうだ。私に君を紹介してくれた社長仲間にも、君のことは忠告しておくことにするよ。大事な友人が騙されて、馬鹿呼ばわりされるのは許せないのでね。待ってください。そんなことされたら今後の仕事がなくなってしまいます。君は世当たり上手なんだろ？お手並み拝見させてもらうよ。杉本社長は私に還暦祝いの言葉を伝えると、次の予定があると言い、足早に電話を切るのだった。真っ暗になった画面を見て、港は私にすがりつく。マキ、昔から杉本社長と懇意にしてるなら、お前から契約を考え直すことを社長にお願いしてくれよ。いや、せめて周りの社長に伝えるのだけでもやめさせてくれ。どうして私があなたのためにそんなことしなきゃいけないの？どうしてって、家族だろ？私とあなたの縁は20年前にすっぱりと切れたわ。あなたが断ち切ったのよ。それは夫婦の話だろ？お前とは他人でも、俺がユイの父親であることには変わりはないはずだ。その言葉にユイが反応する。今更父親面するのはやめて。あなたが私たち家族を捨てて出て行った日から、あなたを父親だと思ったことはないわ。私の親はお母さんだけよ。ユイはそう怒鳴って冷たく港に告げる。もう用は済んだわ。さっさと私の家から出て行って。睨みつけるユイの迫力に圧倒され、港はひなたくんに促され家を出て行った。後から聞いた話によると、港はフリーの仕事が好調だったのに気を良くして、家の建て替えを行ってしまっていたらしい。今回の件で、うちの会社からの契約が白紙になっただけでなく、杉本社長から話を聞いた社長仲間たちからも、こぞって契約を打ち切られたため、港は収入が激減して、建て替えの費用も払えなくなり、家を売ることになってしまったそうだ。住むところがなくなった港夫妻は、安アパートでひっそりと暮らし始めたが、収入は減る一方で、今では奥さんにもパートに出てもらって、なんとか毎日の生活をしのいでいるそうだ。私は後日改めて、ゆいとひなたくんから還暦祝いに招かれた。和やかな雰囲気の中、私はあの日のことを思い出していた。でもまさか、ゆいが港の名刺を見つけてこっそり持ち帰っていたなんてね。ゆいは申し訳なさそうに笑う。黙っててごめん。私たちを捨ててお母さんにこんな苦労させたのに、成功者のように振る舞っているお父さんのことが許せなかったの。私も胸がすっとしたわ。それに謝るのは私の方よ。両親揃った普通の家族を味わわせてあげられなくてごめんね。ひなたくんにもみっともないところを見せてしまってごめんなさいね。私のその言葉を聞いたゆいは私を諭すように話しかけてくる。何言ってるの？
あの人が出て行ってから私のことを一人で育ててくれたお母さんには感謝してもし尽くせないよ。ひなたくんも力強くうなずく。そうですよ。仕事を完璧にこなしながら、育児も立派にやり遂げたお母さんのことは、僕も本当に尊敬します。今まで娘を守ることで頭がいっぱいだったが、守るべき存在だったゆいも、今ではこんなに立派に成長し、ひなたくんのような素晴らしい伴侶にも恵まれた。それだけで、私は今までの苦労が報われたように思い、娘を誇らしく思うのだった。